こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。最新イージス艦が今年来年と就役してくる。マヤ。ハグロになる。ミサイル防衛でも欠かせない護衛艦となっている。この2隻が揃うと8隻体制となり、日本の防空圏をより強力になるだろう。ただ、海上自衛隊の最新鋭マヤ型イージス護衛艦も搭載するであろう。SM-6 ミサイル。しかし、巡航ミサイル防衛の切り札的存在にもかかわらず、その他は未定。では、少しイージス艦の迎撃ミサイルについて話していこう。日本では、海上自衛隊の最新鋭のイージス護衛艦であるマヤ型に、実装されることが予想されているのが、アメリカのレイセオン社製の長射程の艦対空ミサイル SM-6 だ。SM-6 は、艦対空としてだけではなく艦対艦用ミサイルとしても運用可能な、兵器であり、マッハ 3.5 の最大速度で飛行し、およそ 370km にも及ぶ、長大な射程距離を実現していると伝えられている。これまでの海上自衛隊のイージス護衛艦は、SM-3 などを用いて敵の、弾道ミサイルから日本を防衛する役割を担うものだったが、マヤ型が SM-6 を運用することによって、巡航ミサイルの迎撃能力を、初めて得ると言えるだろう。SM-6 は、既存の SM-2 の改良型と言えるミサイルで、誘導装置として、こちらも既存の空対空ミサイル、AIM-120 の、アクティブレーダーホーミングを組み合わせた機構を持ち、アメリカやオーストラリアでも採用されている。これまでの発射実験において SM-6 ミサイルは、航空機は、もちろん、弾道ミサイルや巡航ミサイルを標的として、迎撃することに成功しており、汎用性に優れたミサイルとして、日本でも配備に期待が持たれている存在だ。こうした卓越した迎撃能力は、前述した誘導制御が可能としたものだが、ミサイルの誘導に用いられるアクティブレーダーフォーミングが、従来のセミアクティブから進化した点が大きく寄与している。これは SM-2 のセミアクティブレーダーフォーミングでは、敵の目標を捕捉したイージス艦が、時間のレーダーを用いて放ったミサイルを誘導するという仕組み上、命中まで確実に誘導を継続する必要があった。しかし、水上戦闘艦タルイージス艦は海上に浮遊しているため、時間より見た水平線より下部の目標をレーダーで捕捉することはできず、したがって、そうした位置から接近する敵ミサイルは迎撃不可能だった。これを解消した仕組みがアクティブレーダーホーミングであり、この機能を実装した SM-6 ミサイルは、ミサイル自体が自立して目標を追尾していくため、発射したイージス艦の位置に関わらず、迎撃を可能としている。アメリカ軍では、この SM-6
-6 ミサイルの能力をより組織的に活用するため、NIFC-CA という戦術概念を提唱し、航空機の早期警戒機とベースライン QA-C と共同抗戦能力を備えた。イージス艦とのセットで対応する仕組みを構築した。これは、早期警戒機とイージス艦のレーダーによって敵の放った巡航ミサイルを探知、捕捉し、その情報をイージス艦の共同抗戦能力で共有し、迎撃用の SM-6 ミサイルを発射したイージス艦以外も、その誘導に参加するものだ。この場合も最終的には SM-6 ミサイル自体のアクティブレーダーホーミングで目標を捉えるため、これまで水上戦闘艦のウィークポイントとされてきた低空で飛来する敵の巡航ミサイルを迎撃可能としている。また、SM-6 ミサイルは、前述のように、対艦攻撃用のミサイルとしての運用も、想定されており、やはり、アクティブレーダーホーミングと共同抗戦能力とによって、既存のハープーン対艦ミサイルよりも、長射程での攻撃を実現する。ただし、SM-6 ミサイルの弾頭重量は60キロ前後であると考えられ、通常の対艦ミサイルは200キログラム前後が多いことを鑑みると、決して弾頭重量のみで破壊力が定まるとは言えないものの、一発の威力には疑問もありそうだ。それでも中国やロシアが長射程の巡航ミサイルを配備している状況から見れば、どの程度の命中精度か疑わしい北朝鮮の弾道ミサイルよりもある意味脅威ではないかとも思われ、マヤガ対外への配備も気になるところだろう。また日本においては早期警戒機への共同抗戦能力の負荷も同時並行で進めないことには、巡航ミサイルへの監視網を強化することにはつながらないと思われるので、こちらも早期の予算化が必須といえる。さらに言えば、陸上配備型のイージス・アショアにも巡航ミサイルへの対応能力を持たせるべきと思われ、全体として弾道ミサイル防衛から巡航ミサイル防衛へと転換すべき時期に差し掛かっていると思われる。ちなみに自衛隊の予算として計上されている金額はSM-6 ミサイルの取得に約110億円、イージス・アショア2機に約2350億円、アタゴ型イージス護衛艦の SM-3 ブロック IIA 搭載用の改修費用が約75億円とされている。ここで、浜屋型護衛艦の前級にあたるアタゴ型について、SM-3 用の弾道ミサイル防衛用の改修費用は計上されているものの、それは共同抗戦能力まで獲得することは実現できておらず、もどかしさが否めない。繰り返しで恐縮だが、そこに改修費用を投入するのであれば、やはり巡航ミサイル防衛に拡張性のある方向に予算を
向けてほしいものだと感じられてならない。